昔の机上の空論首から下が空中分解鉛で紡ぐ将来設計夜空のファンタジー耳を澄ませばここだけの話実はあの子はモノクロパペと心の中で飼い鳴らす主人変数のシンフォニーああ私に値札つけてその待ってさ死者を購入足らないねやめたくて窓から顔出してさつまらないね飽きてきて死ぬ勇気もないでしょ足らないねやめたくて手首に注射させてさつまらないね飽きてきて敵でも食って深呼吸してるんだよ誰もがチューブラリンリン頭のネジが数本足りない鎖で繋ぐ2倍と生活友情のファクトリーアンテナ立てりゃここだけの話実はあの子もマスコミモンキー黄色い声で霊感情報存在のダストリーああ君もこちらにおいでよああそうやって「つまらない」